俺ね、俺一個ね、シンプルに俺が聞きたいだけの話なんですけど、うん、おすすめできる、おすすめするギターブランド、うん、あります？なんか、うん、ギターブランドってなったら、まあそのギターブランドの中にもいろいろ出てるから、なんとも言えないんですけど、なんか生徒さんでたまに、うん、なんかいいギターメーカーないっすかねみたいな聞かれるんですよ。で俺なんかいつも、まあ、俺の場合はなんでかわからないんですけど、サーって言うなんかでも俺もなんでサーって言ってるか、俺だってサー持ってないんですよ。あでもなんかわからないですけど、いやそれ知らないみたいなのサーって言ってんじゃなくて、本当にサーサーいいんじゃないですか知らないみたいなサーみたいな、それは生徒さんがあーサーですかみたいな、それノリじゃなくて本当にね、あのサーいいんじゃないですかみたいななって、でそれはでも本心で俺はなんかあいいんじゃないのかなと思って、買われた方もいるし、なんかそれ他の人はどういう答えを言うのかなってちょっと気になってて、おなんかこう予算はじゃあもう50万ぐらいにしますと、4,50まで出せますと言われたら、その設定が多分俺あったと思うんですよね。4,50ぐらい出せますって言われて、じゃあさあいいんじゃないですかみたいな、どうですか4,50ぐらい、いろいろ買われてきたと思うんですけど、うん、ブランドつ感じで買わないかな。だからそのものが欲しくて、はい、例えば335みたいなセミアコ持ってないから、はい、335が欲しいから、はい、335探すみたいな。ああじゃあね、ストラト系って言われたらどうします。あなるほどね、ストラト系ちょっといいの欲しいですよみたいな、俺の質問悪かったですよね、超ざっくりそう、ね、お前セミアコ欲しいからレスポール欲しいから言えよみたいなストラト系ってことね。そうそうそう、ストラト系、あ俺多分その時言われましたよ、ストラト系でなんか結構いろいろ使えるのでいいのないですかみたいな、でさーって俺言ったかもしれない。あまあ俺使ってるのはインフィニットだけど、あ、はい、でもあれなかなかね、あの、うん、店頭にいろいろ並んでないとこもありました、ね、とこもあるんで、うん、まあインフィニットはまあ一旦置いといても、いあれ良かったよ、あのアイバニーズのね、こういうスタイルのやつ、あのなんて言うんだろうあれ、あ割とそのとんがってなくて、わかります、うん、あ何でしたっけ、オーソドックスなアイバニーズ AZ 的なやつ、 AZ、 あれすげえ良かったな、あのそんな高くないですよね、そうそう30万もしないと思う、しなかったと思いますね、確かに、いや俺すごいなと確かに思いましたね、あれのね、俺あの、まあ、某雑誌でレビューみたいのやった時に、あれのアンディ・ティモンズのあのバージョンがあったのよ、へえ、アンディ・ティモンズモデルっていう、はいはいはい、それすげえ良かった、それも20-30万ぐらい、ああそうなんですか、だからあのシリーズ俺すげえね、いろんな楽、全国の楽器屋さんで触れると思うから、確かに結構置いてんじゃないですかね、うん、あれはすごい、俺はいいなと思った、ほー AZ 変なそのなんていうか癖がないから、あー、はいはいはい、なんかこれ嫌だっていう人はあんまいないだろうなっていう、うん、スッと入ってくるみたいな、そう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 、俺そういう意味でサーを言ったのかもしれない、うん、そうかもしれない、だから近いよね、あのそうアイバニーズのそれもサーなんかね、俺の好みを抜きにして、うん、無難なのがなんか俺の中でサーやったんかもしれないですよ、そうだよね、何でもいけるみたいな、だからそういう風にしか進めらんないよ、ね、そう例えば俺すごいファイヤーバードかっこいいと思ってたってさ、はい、人に進めらんないじゃんお前絶対ファイヤーバードかっこいいみたいな付箋の塊じゃないですか、めちゃめちゃかっこいいけど、確かに他ないですか、もう一個なんか最近弾いた系でもいいですし、あれすごい良かったな、なんすか、楽器屋さんですぐ試せるって、なんすかなんすか、わけじゃないけど、はあ、あの翼ギターっていうのをね、あ最近、はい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 、触らせてもらったらすげえ良かったな、はあ、翼ギターって、あのタクヤさんのギター作ってるとこでしたっけ、ジュディマリの、わかんない、なんかね作ってたんじゃないの、ローリーさんが使ってるな、翼ギター、あそうなんすか、うん、へたまたまそれこそまたレビューで触らせてもらったんですけど、めちゃくちゃいいギターだ、へえ、やっぱ日本のやつ作り、あ丁寧でいいんですか ね、 かもしれないね、他でもやっぱフェンダーじゃない、ストラットといえばさ、フェンダー買っとけば、そうっすね、うん、あのなんていうの、うん、流行り廃りがないしさ、確かに何かそう、フェンダーとかもしくはサーって、うん、な
なんか定番じゃないですかって、定番もしかしたら皆さん言うかもしれんけど、そんな感じなんですよね。やっぱ定番の強みってあるからさ。いやありますよ。なんかでもそこから外れたいがゆえにちょっと違うの言って、でも人に聞いたらそうなりますよね。そうだね。ね。だって、なんかさ、ジーパンでもさ、ね、いきなりなんか、今流行りのさ、ブランドを買うとさ、何年後かそれかっこいいと思われるかどうか微妙じゃないですか。確かに。でも定番とか買っとけば、リーバイスとかね、買っとけばね。確かにね。まあそういうなんか強みみたいなのあるよね。定番の強みみたいな。そうだからやっぱみんなが欲しいっていう、まあ、聞かれるときはやっぱ定番を答えるし、最初まあフェンダーとか有名とこ行って、なんかこううずいてきて、このままこのフェンダーとかそのフェンダー壊れとか言ってるわけじゃないですけど、ちょっとそれってそうだよね、なんかこう王道からちょっとそうヘッドのロゴだけで俺の存在感を出したいのに、なんかそういうのある、ね、違うのみたいな。俺トム・アンダーソンそれでしたもん。ああ、トム・アンダーソンね。あのね、十何年前ぐらいに俺買ったんですけど、その中で、ね、その時のトム・アンダーソン俺買ったやつほぼ普通の見た目だったんですけど、ここに A って書いてる、あれだけで45万ぐらいだった。そこのみの金額でしたからね。なるほど。いやでも、多分、いや今全然パッと思いついてないから、だけど多分よく考えればいっぱいあると思う。そうでしょうね。あ、そういう場合はもうシシクワさんの、 DM していただいてDM していただいて、あ、最近俺、あの YouTube の生配信、あ、それでいいじゃないですか。あのリンクなんか貼っときますから。そうそう、たまにやってるんで、あのもっと詳しく聞きたい場合とか質問いただければ、あの粘着しないように粘着しないまあ Twitter フォローしてもらえれば、あのいついつ生配信やりますみたいな。あ、それも貼っときますか、はい、ぜひ